水木しげるの妖怪絵本諸国漫遊編。皆さん、これから妖怪をめぐる旅に行ってませんか？漫画家水木しげるは日本各地に言い伝えが残るたくさんの妖怪の姿を絵にしてきました。どんな妖怪かって？それは見てのお楽しみ。さあ、ちょっと不思議な乗り物、カラスヘリコプターに乗って会いに行きましょう。関東地方、まずは群馬県に着きました。昔、日本の大名たちは自分の領地にお城を建てました。ここ群馬県にも多くの立派なお城が残っています。そんなお城にまつわるお話です。天井をなめ、お風呂の赤をなめる赤なめは有名だが、それと同じような名前の天井なめという妖怪がいる。普段なかなか掃除のできない天井をペロペロとなめてきれいにしてくれたらどんなに助かるかとは思うが、実はそうではない。天井なめは天井をなめて逆に汚いシミをつけてしまうのである。群馬県にあったお城でこの天井なめを捕まえたという話が残っている。天井なめはお城の天井にある蜘蛛の巣を残らず取ってきれいに掃除したということだ。手の届かない天井をなめられることから、天井なめの姿は背が高くて舌の長い、そしてなぜかすごく痩せている妖怪だと伝えられてきたようだ。妖怪をめぐる旅、続いては茨城県。ここにはこんな不思議な話が伝えられています。日和墓。雨や曇りの日には見えないが、晴れた日に姿を現すという珍しい妖怪が日和墓だ。主に茨城県の山奥に現れたそうで、別に悪事を働くこともないから土地の人たちはそれを見て天気の目安にしたという。その話が広まると、今度は日和坊にお願いして明日は天気にしてもらおうという気を起こす人も出てきた。祈りが通じて日和坊が出たということにでもなれば自慢の種なので、俺も私もということになり、みんなが日和坊の形を作って軒下にぶら下げ、明日は天気にしてくれと祈った。それが現在のてるてる坊主との説がある。童謡などで有名になって子供にも親しまれているてるてる坊主だが、元来はこの日和坊と言われる山の精とも神ともつかないものへの信仰だったようである。妖怪をめぐる旅、今日はこれでおしまい。あなたの住む町にはどんな妖怪が潜んでいるでしょう？次回はその妖怪に会えるかもしれませんよ。お楽しみに。